やっと来た。エピソード4、すっげー楽しみだった。もうね、ごめん、今まで10分で終わってたところ1時間ぐらいかかるかもしれない。いやもうそれはさすがに飽きるから、まあ進めるけど、まあいつもより時間かかりそうな気はする。というか、これ俺はこれだけは言いたい、本当に。あのね、まあ、アラジンで2とか3もあるじゃん。でも俺は1が圧倒的に好きなの。1なの、圧倒的に好きなの。ね、2も3も別にいいんだけど、やっぱね、なんかちょっと1に比べると生ぬるいっていうか、ちょっとゆったりした感じに感じちゃう部分はある。まあ面白いけどね。あとね、2と3は正直そんなめちゃくちゃ見てるわけではない。1が圧倒的に見れる回数があるの。だから俺はアラジンの1が好き。もう行きます。誰も聞いてないのになんでこんな熱く喋ってんの。あ、エピソード4。来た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 。なんで急にホリデーなの。真逆なんだけど。え、何してんの。あ、意味がわかんない。到来ホリデー。何しようとしてんの、到来ホリデー。どういうこと、砂漠でしょ。あ、入った。あ、アラジン来るよ、これ。アラジン来るよ、みんな。みんなの楽しみにしてたアラジン来るよね。え、来たー。うわ、この世界観がいいのよ。乾いた砂漠。遅かったな。苦労して手に入れたんですね。私を信じろ、琥珀透明。うわー、素晴らしい。よし、運だ。うわ、この影もおしゃれだな。急げ。いやー、いいね。ジャファーの声すげえ、もう頭に染みついてるわ。ついに長年の夢が叶う。魔法の洞窟だ、魔法の洞窟。違う、これはイアーガだった。いいか、ランプを持ってくるのだ。ランプだぞ。眠りを妨げるのは誰だ。ちょ待って、全然ジャファーの声真似できない。びっくりするぐらい声が出なかった。今なんか特徴あるのに特徴がつかめないっていうか、モノマネができない、難しすぎる。いつもモノマネしてるわけじゃないけどね、オンボロ寮。うん、今度は砂漠の夢、今度は砂漠の夢。うん、お、なんか、え、ショーをまたぐごとにキリになってないか、ここ。おや、お前さん寝ぼけた顔してどうしたい。やかましいわ。なんだ朝から。まるであの世でも見てきたみたいな顔じゃないか。怖いのねえ、お前たちが言うとさ怖いのよ。引きずり込もうとしてんのお前ら。今日は秋学期の締めくくりの日じゃ。最後に大ポカやらかさんように気を引き締めていくんじゃぞ。あれ、そんな声だった。しかも例になってもお前ガリガリなんだね。例なのにガリガリなんだね。それって自分で、待って、幽霊って自分で姿とか選べんのかな。気になるよね。いや、知ったところで何って話だけど。そうだ、明日から学園はウィンターホリデーだ。ウィンターホリデーなんだ。君らはどうやって過ごすのか決めたのかい。ウィンターホリデーか。寒いから家にいるかな。つまんねえつまんねえやつ。ウィンターホリデーって何なんだろう。知らねえんだ、ウィンターホリデー。冬の長期休暇のことさ、うん。ほとんどの生徒は実家に戻って年越しを家族と祝うんだ。ごちそう囲んでね。ハリーポッターでよくあるよね、ウィンターホリデーのシーン。ほな、ごちそう。うん、てかグリムの家族っていんのかな。そうとも、ローストターキーにケーキにジンジャーブレッドハウス。うわ、うまそう。ま、わしらは食べられんがの。かわいそうに、かわいそうに。だからそんなに嫌味を持つ人間になっちゃったのか。自分が幸せを味わえないから人に幸せを与えようじゃなくて人にも不幸を与えようっていうやつらか、お前らは。クズだな。ゴーストの中にもあの世へ戻って家族と過ごすやつもいるぜ。どういうこと？リメンバーミーですか？リメンバーミーだよね、それ。そのままこっちに戻ってこないやつもいるけどな。何が面白いの？何がそんなに面白いの？分かんない。もうお化けのジョーク分からないんです、僕。ごちそうを食べながら家族と過ごす。うん。グリムの家族は？そうだよね。グリムの家族気になったわ。俺様の家族？うん。どういうこと？よく覚えてねえんだぞ。え？生まれてすぐに捨てられたってことかな？気がついたら一人で腹減らしてた気がする。え、マジで？
え、なんかかわいそう。すげえ寒くてずっと誰かが迎えに来るのを待ってたような。なんかグリムの過去にもありそうだな。てかさ、俺絶対もうグリム、あの黒い石食ってるからさ、化け物か確定だと思うわ。絶対最後来るわ、グリムと戦う時が。それでその後どうしたんだっけ。うん、よく思い出せねえな。なんかあれだろうな、訳ありだろうね。両親がなんかすごく危険に侵されてた人物なのかな。ま、俺様は過去は振り返らねえ主義なんだぞ。おー、かっこいい、かっこいい。でもさ、気にならない？自分の両親って。てかさ、なんかそのグリムの一族っていうのも一回も見たことないんでしょ、誰も。ということはさ、なんか一族が全滅してる可能性もあるよね。過去より未来、何せもうすぐリッチな大魔法師になるんだからな。一族っていうか種族、種族が全滅してる可能性あるよねこれ。クリボンも苦労してたんだな、ね、友達じゃん。今年のホリデーはわしらと暖炉を囲んで過ごそうじゃないか。やだな、やだな。にゃっはー、ごちそうが食える、ホリデーが楽しみなんだぞ。正直なこと言うと、俺はウィンターホリデーは普通にテーマパーク行きてえな。でもあれなんだよね、まあ、あの友達がいないので、僕友達がいないので行く人いないんですよ。別に一人で行ってもいいんだけどさ、一人で行くとさ、待ち時間つらいのよ。うん、なんの、あの、もうやだ、もうなんかやだ。なんでこんなゲーム、こんなゲームじゃねえな。なんでこの楽しいゲームをやってる最中にさ、こんな暗い気持ちになんなきゃいけないの。いいか、子犬ども。子犬ども、あ、これコメントであったんですけど、あれだね、これクルエラのやってた言動がこのクルーウェルにも映ってる感じだね。だからもうある意味分身だよね、クルエルの。クルエルじゃねえ、クルエラの。クルーウェルがさ強すぎて、ちょっとクルエラに入っちゃったわ今名前が。明日からのホリデーバケーション、久々にハウスに戻れてはしゃぐ気持ちはわかる。うん、でもねえ、楽しいよね、やっぱ初日って一番楽しいよね。だがはしゃぐあまりに宿題を忘れて遊びほうけるやつが毎年いる。これほんとわかんねえわ、なんで宿題とか用意するんだろう。だってさ、休みって休むためにあるのにさ、なんでそこで勉強持ち込むの、意味わかんねえわ。そういう子犬にはきついお仕置きが待ってるからな、気を抜きすぎないように。あれ、なんなの、怠けないためって。だって休みってさ、怠けるっていうかさ、ねえ、まあ、体を休めるとか心を休めるためにあるのに、そこにもう勉強持ち込んでたらもう学校と一緒だよって思ってた。一時帰宅には闇の鏡の使用が許可されている、うん、荷物をまとめたら各自鏡の前へ行くように。闇の鏡の使用は俺はどうすんの。俺ずっとおんぼれるようにいるのかな。はーい、誰だよ、全員誰。ざわざわ、何、どうした。やっと窮屈な寮生活から解放される。うん、でもデュースは多分帰るだろうね。デュースは帰るし、エースはどうするんだろう。さすがナイトレイブンカレッジ、宿題の量が多いな。てかさ、ちょっとさ待って、ね、学園長いつ帰り方を探してくれんの。探してんの今。そういや、監督生ってまだ元の世界に戻る方法を見つかってないんだろ。見つかってない、見つけてくれない。ということは二人ともホリデーは寮で過ごすのか。それしかないよね。まあ、ゴーストたちとごちそうを食べまくる約束してるんだぞ。ホンデッドマンションか。やだわ、やだわ、自分の家になる場所が、家の代わりになってる場所がゴーストたちとね暮らす家になってたら、やだわ、もう怖いわ。だってホンデッドマンションの中で食事するようなもんだよ。やだわ、なんか気分落ち込むわ。なるほどね、確かに学園にはゴーストがたくさんいるし、二、うん、人ぼっちってわけでもないか。確かにね、二人ぼっちってわけでもない。まあそう、
ゴーストはね、ゴーストはカウントしていいの？でも学園が休みになるということは、え、食堂や購買部も休みになるんじゃないか。え、どうすんの、食べ物は。ほな、そういやそうなんだぞ、うん、俺様のごちそうはどうやって調達すりゃいいんだ。学園長さすがにそこは考えてるよね。え、冬休みにひもじい思いはしたくない。そうだよな、早急に学園長に確認してみる必要がありそうだな。その通り、闇の鏡の使用は学園長の許可がいるはずだし、うん、今なら鏡の間にいるんじゃね。行ってみようぜ。オーケー。いや、あの人、いや、考えてねえ気がするな。なんか全く考えねえ人だからな。でスカラビアいつ出てくんの。俺何見せられてんの今。関係ねえんだけどスカラビア今のところ。なんか何どの章のパート1はさ出てくんじゃねえの、そこの生徒とかキャラが出てこねえんだけど。俺の話やってんだけど今。4の2ご機嫌バケーション、ご機嫌バケーションじゃねえわ。あ、そうそうそう、何またざわざわしてる。もう帰省する生徒でいっぱいだな。いやいいな、本当ハリーポッターの気持ちだわ。なんかみんなそわそわしてんね。まあそりゃそうでしょ、久しぶりに会うんでしょ。しかもさて学園長は、いる？皆さん、おい、闇の鏡に目的地を告げたら荷物をしっかりと持ってください。貴様、おいおい貴様、何楽しもうとしてんだ。早速帰ろうとしてんじゃねえかよ。何バカンス行こうとしてんだ。普通に俺たちのことは転送中に手を離してしまうと荷物だけ別の場所へ飛ばされてしまいますからね。なんだその花に、何あれ、リンゴトマト、花に、花に、葉にトマトに、なんだその T シャツじゃねえのシャツか、なんだそのシャツ。ハワイでも行くんかお前。ねえ、何この、ホリデーの格好じゃねえだろう。でなんでそのマスクっていうかさ仮面はいつも常備してんの、取らないのそれは。ねえ、ちょっとさ、ちょっといいですか、ちゃんと開いてるんでしょうね購買部。めっちゃ開いてる。ひどいひどい、もうひどい、何も考えてねえ。この真冬にアロハシャツで南国に遊びに行く気満々じゃん。ねえ、もうひどすぎるわ。浮かれた気持ちを隠す気がゼロすぎる。もうなんだろうね、この罪悪感のない感じ、もうもう怒り通り越すよね、呆れだよね。いやいや学園長、話があるんだぞ。無視じゃん俺たちのこと。おや皆さんお揃いで、どうしたんです。どうしたんですじゃねえよ。だからどうしよう、いやこっちだな、今の問題解決しなきゃ。休暇中の食料、うん、もちろん考えていますと。当たり前じゃありませんか。殺す気か俺たちを。ちょうど食料の配達をネットで手配するところだったんですよ。本当か、本当だろうな。やっぱ考えてねえじゃねえか。本当ひどい、ひどい本当に。もしかしてこいつ、お前が元の世界に帰る方法も全然探してないんじゃねえのか。絶対それはもう確信をついてるよ俺は。絶対そう。失敬な、ちゃんと探していますよ。本当に。この冬季休暇はまだ行ったことがない南の地域へ調査範囲を広げようと思ってるんです。やがましいわ。私とっても真面目なの。うるせえ、うるせえ、もう本当にろくなやついねえな。何なんだよ。調査に向かうって格好じゃない気するけど。え、バカンスだよ。そうだそうだ、思う存分休暇を満喫する気なんだよ。もうね、多分学生でもこんな浮かれないと思うわ。学生でももうちょっときちんとした服装で行くと思うわ。なんだよお前その格好。何をおっしゃいます、南の国ではこれが正装、合に行っては合に従え。悲しいわ、腹立つな。冬の寒さを逃れ、南国で穏やかな海を眺めつつ、ハンモックでココナッツジュースを飲む。もう遊んでるだけだよねもうこれ。そんな優雅なバケーションを満喫しようなんてちっとも思ってもいませんとも。
ええ、やば、もうどす黒いな。なんて具体的な言い訳だ。ひどい。お前だけずりんだぞ。俺様たちも南国に連れてけ。確かに一緒に連れてってよ。じゃあ、それでは楽しい休暇が台無し。あん、ほんとひどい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 。君らを連れて行くには危険な調査になりそうですから。やかましいわ。ここは私が一人で向かいます。何なんだよもう。それに君たちには学園に残り重要な任務に当たってほしいのです。任務？ナイトレイブンカレッジの存続に関わるとても重要な任務です。本当にそれ？本当に言ってる？また調子のいいことを。この任務を請け負ってくれるなら休暇中の食料の補給はもちろん、ホリデーのご馳走についてもお約束します。何そんな重要な？ローストターキーにケーキにジンジャーブレッドハウス。聞いてただろお前、絶対聞いてたよね俺たちの会話。そうだ、熱々のスペアリブやフライドポテトも山盛りお付けしましょう。いかがです？クリスマスっぽいわ。熱々のスペアリブとフライドポテト食べるんだね一応、こういう食べ物も。グリム、くらいは聞いてやってもいいんだぞ。うわ、いいなあ、いいなあ。でもなんかなあ、あるような裏が。本当お手軽だねお前。うん、これはそう。確かに、この学園の食堂や暖炉の火は、うん、全て火の妖精の魔法によって賄われています。火の妖精って何？まず普通に言ってますけども、彼らは長年大食堂の暖炉に住み着いているのですが、え、その妖精いるの？毎日よく乾燥した薪を与えなければ消えてしまうのです。なんだよそれ、妖精なのに。火の妖精がいなくなれば学園は冬の度に凍えるような寒さに包まれることになります。いやそれ魔法でなんとかなんないの？ねえ、なんで魔法使いなのにそんなことできないの？そういえばエアコンもないのに学園内はいつも暖かいと思ってた。エアコンねえの？なんで？やっぱ魔法だったんだ。なんで？今までは長期休暇中も厨房係のゴーストが火の番をしていてくれたのですが。なんでそんな原始的な方法使ってんの？今年は娘夫婦にお子さんが生まれたそうで、初孫の顔を見にあの世に帰省するんだとか。あの世に帰省とかね、不謹慎なこと言ってんじゃねえぞ。ですので彼の代わりに君たちに火の番を頼みたいのです。は？火の番とか言われてもさ、だってさそれで潰れるよね、ホリデー休暇が。これも食料確保のため。そうそう、そしてホリデーを暖かく過ごしたいのなら火の番は必須。まあそう、一石二鳥ってか。毎日暖炉に薪をくべるだけで寒さや食料の心配をしなくて済む。まあそれは確かにいい条件だけど。一石二鳥じゃありませんか。なんという好条件。いやそれで終わるよね、冬の休暇がそれで終わるよ、ね、確かに今までの無茶ぶりに比べれば超楽ちんな気がするんだぞ。いやずっと見てなきゃいけないんだよこいつ。バカか。そうでしょう。こう見えて私とても優しいので。魔法でなんとかなんないのそれ。ああそうそう、私が長期不在にするのでこれを君たちに渡しておこうと思ったんです。何？何それ？あ、スマホじゃん。普通のスマホかい。普通のスマホかい。何か緊急の用事があればこのスマホで私に連絡してください。何急に現代的なもの出してんの？こちらはあくまで緊急連絡手段です。マジカメ巡りなどに没頭して通信制限を受けたりしないよう。通信制限も気になるんだ。何なんだよ、高校生じゃん。うんうん、さて私は生徒たちをご実家へ転送する仕事がありますので、あとは任せましたよ二人とも。もうそうだ、出かける前に南の国の観光パンフレットもチェックしとかないと。はい、忙しい忙しい。こいつやばいよもう。ねえもうさ、もう自分のことだけじゃん。これでホリデーはごちそうがたんまり食えるんだぞ。なんでそんな単細胞なの？なんか体よく丸め込まれた気がすんな。まあお前らがいいならいいけどさ。なんで、いやいやいや、あんな簡単な言い方してるけどめんどくさいよ薪のねえ買い替えって。だってさ薪が
なくなれば妖精もいなくなるってことは、薪を切らさないようにしなきゃいけないってことは、そこにずっといなきゃいけないのよ。はいはい、そこの君たち、道のど真ん中に突っ立ってないで、どいたどいた。何してんの？何急に、何最後に出てきて。どうせレオナだろ、レオナの道を通すとか言うんだろ、分かってるよもう。はいはい、スカラビア出せよ。